タグムネでございます。タグムネ、こないだな、福岡のペイペイドームでな、矢沢さんのライブがあったんだけどな、台風直撃とか言ってな、影響あるだろうなと思ってな、俺はイカなんだ。残念だ。台風じゃなかったら行っとったんだけどな。また今度行くぞ。タグムネでございます。今日は和歌山県有田美濃島漁港、台風14号が日本列島を通過してから一発目の漁でございます。やはり台風が立てばうねりが出る。うねりが出たらいろんな魚が期待できます。さあ今日はどんな魚取ってるでしょうか。見てください。これか。マジか。かもよ。でかいな。あれか。
白池。白井ああ、ちょっと。おああ。はいや、はいや、今日もゆくゆく暴れん坊拓宗、はいや、登録よろしく。バンボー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 暴れん坊拓宗。